おいーす、脳筋ハンクです。よろしくお願いいたします。ということで、ただいまの時刻は朝の15時でございます。寝起きなんですけども、起きるとね、なんとハロウィンのルシアがレベル120になってましたので、使っていきたいと思います。少し使ってみたんですけど、めちゃくちゃ良かったです。語彙力。あれ?語彙力がなさすぎる。ちょっと、早起きしすぎた。寝よ。はい、では早速見ていきたいと思います。こちらがハロウィンルシアレベル120のステータスとなっております。いや、その前にね、このイラストめちゃくちゃ良くないっすか。もう主にケツ、もうイラストの全体がケツですね。うん、素晴らしい。ケツ穴確定で、ステータスなんですけども、コストが70ですので、やはりね、そこまで高いっていう感じではなさそうなんですよね。ただ事前から言われてました、物理受けがすごいんじゃないかっていうところで、防御力めちゃ高いですね。で、素早さに関しては62、これもね、決して速いとは言えないんですけども、サブジョブでシーフありますんで、サポートアビリティで素早さの調整がね、可能になっております。まあ、ただこれぐらいの素早さがあったら、まあ、新明石とか召喚銃とかビジョンカードで素早さ100を超えることができますので、そんなに気にはならないのかなっていう感じはします。攻撃タイプの耐性なんですが、斬撃プラス 5%、 一つプラス 10%、 打撃マイナス 5%、 射撃プラス 15%、 魔法耐性がプラマイゼロという感じなんですが、まあ打撃には弱いんですけど、今回ね、実装されたハロウィンのね、ビジョンカード、ナイトメアハロウィンですね、あちらが打撃耐性ついておりますんで、それをつけることによって、もう物理の攻撃に関しては全部受け切ることが可能になりますね。まあ魔法に関してはね、まあマイナスじゃなかったっていうだけマシですよね。なんかもう一発食らったらね、落ちるんじゃないかっていうぐらいのね、耐性になるんかなと思ったんですけど、まあ最近の魔法キャラ強いんで落ちるんですけど、状態異常耐性は毒50、混乱10、ストップ50ですので、少し流行りとは違うのかなっていう感じはします。トラストマスターは小悪魔のドレスですね。魔力が少し上がりますね。で、性能は3ターン自身を中心とした範囲内の味方のダメージの上限アップですね。まあ、今回初めての実装じゃないでしょうか。まあ、これに関してはギルドレイドとか裁きの試練のポイント稼ぎに必要なトラマスになってくるんじゃないかなと思います。アビリティ見ていきましょう。まずハイエンドアクセル、範囲内の対象に魔力依存ダメージ中&3ターン防御貫通率ダウン&敵を戦闘不能にすると自身の CT アップ小括弧3体まで、3マス先まで届いて、そこから菱形のクソデカ範囲となっております。これはですね、事前に発表があったエンドアクセルが強化されたものですね。これに関してはですね、無影響になって、敵を倒すと CT アップする、これがね、2体から3体に変わってるんですよね。めちゃくちゃ強いですねこれ。はい、次、シュアリーテイル、範囲内の対象のリアクション発動率大幅ダウン後、魔力依存ダメージ中&必中ですね。範囲は縦3マス全てが範囲となっておりますね。これね、リアクション発動率を抑えれますんで、まあ、見切りクソゲーが発動されにくく、さらに必中ですので、まあ、回避キャラに対してもかなり強く出れそうですね。はい、次、スペルオブフォートレス、3ターン自身を中心とした範囲内の味方の防御範囲攻撃耐性アップ&自身への物理ダメージを一定量まで防ぐバリアを張るですね。これもね、EX ジョブ化で強化されて範囲攻撃耐性アップがつきました。で、物理ダメージを一定量まで防ぐってあるんですけども、物理ダメージを7500までノーダメージで耐え切ることができます。頭おかしい。はい、次、ブレイクワード、対象に魔力依存ダメージ小&3ターン攻撃魔力ダウンですね。3マス先まで届く単体攻撃の詠唱技となっております。ちょっと優先度は低いかなと思いますね。これはワンチャンオフでも良さそうな感じのアビリティです。はい、次、ブループロテクト、3ターン自身に攻撃命中時、対象の AP を減らす効果を付与、&物理ダメージを軽減するプロテス効果、&追加効果、プロテス効果中なら防御弱体耐性アップを付与。もりもりやないか。これも対物理に対してめちゃめちゃ有効なバフですよね。自分が硬くなるだけでもいいんですけど、相手の AP を減らしますんで、物理アタッカーの強烈なアビリティを打たせなくさせるというね。これは物理アタッカー涙目ですね。はい、最後、ミザリー凍土。対象に確率で3ターン、移動、攻撃、凍土しかできなくなり、攻撃と防御がダウンする凍土効果付与後、魔力依存ダメージ大ですね。範囲は4マス先まで届く単体攻撃で、使用回数3回 AP26 で打てます。これはやばい。
いよいよギルドバトルにおいて東都体制の新名跡とかをつけなければいけない時代になったんじゃないでしょうか。まあただね、東都になっても例えば回避キャラだった場合はしっかり回避はできるんですよね。命中がなければ変える状態でも攻撃当てることはできないんですけども、まあこのハロウィンのルシアは必中持ってますんで、そういうのもお構いなしですね。サブジョブ2つあります。まず1つ目、エンシェントヒール、自身を中心とした範囲内の味方の HP を回復、これは範囲回復となっておりますね。回復量どんなものなのか後で見ていきましょう。範囲回復ということなので、ギルドバトルの1戦目あのダメージ食らってた場合ね、2戦目回復から入るんじゃないかなと思います。で、もう一つ、ブック・オブ・コンヒュー。範囲内の対象に魔力依存ダメージ中、安堵確率で3ターン操作不能となり、敵味方関係なく攻撃する混乱効果ですね。3マス先まで届いて、そこから十字範囲という感じの詠唱技ですね。まあ、これもね、普通に強いですよね。サブはですね、グリモアマスターでも良さそうな感じはします。もうちょっと火力を出そうと思ったら、クロマ同士もワンチャンかなという感じですね。サポートアビリティは、グリモアマスターの極意、HP の上限と魔力アップ。で、もう一つが書物の深淵。精神貫通率と防御アップがあります。このあたりで低いステータスを補うのはありじゃないかなと思いますね。で、最初に言ってたシーフの心得もありますね。素早さが上がります。ただね、ムーブも上がってしまいますので、ガンガン前に行ってしまうので、そのあたりは少し注意なのかなという感じですね。はい、最後、リアクションアビリティはハイド&レジストですね。非ダメージ時に確率で自身が敵に狙われにくくなる&1ターン範囲攻撃耐性大幅アップですね。これもめちゃくちゃ強いですね。まあ、ただ気をつけないといけないのが、これを発動するとヘイトが下がりますんで、近くに回復薬とかを配置してるんだったら、そっちが狙われてしまうんですよね。別に攻撃を受けてもいいキャラが近くにいるんだったらいいんですけどね。で、あとはね、範囲攻撃耐性打たれたとしてもほとんど食らわなくなりますんで、まあこれは強いリアクションアビリティですね。はい、では実戦で使っていきたいと思います。パーティーはこんな感じで、今回やるのはリミットバーストの追撃ダメージ、あと頂点アビリティの凍土の入る確率、サブジョブの回復量で、あと一つは物理攻撃からの火ダメ。このあたりがどんなものなのかっていうのを見ていきたいと思います。はい、ではね、時間も押してますんで、サクサクやっていきましょう。まずね、このリミットバーストですね。これ、追撃が入るんですけども、まずダメージ見ていきましょう。うわー、すご。やばいですね、これ、ダメージ量が。スノーにちょっと打ってみましょうか。はい。いや、まさかね、こんだけダメージ入ると思いませんでした。やっぱりね、事前ではね、エルシレールみたいな感じなのかなって言ってたんですけども、エルシレールよりはるかに火力は出そうですよね。はい。で、まあ、これで、まあ、追撃が出るようになったわけなんですが、ここにですね、この、ハイエンドアクセル。これですね。まあ、これで倒すとね、CT アップするんですけども、追撃で倒した場合ですよね。まあ、追撃で倒そうと思ったら、まあ、スノーがね、ガッツで一回耐えるんで、耐えた後倒したら CT アップするのか。ちょっと俺も何言ってるかわかんないですけど、やっていきましょう。ふざけんなよ。何してんねん。はい。はい、はい、追撃。はい、追撃。追撃。ちょっと待って。ちょっと待って。めっちゃ強ない?あらー。全員床ペロした。はい、次。ミザリー凍土でカエルになる確率見ていきましょう。まずね、魔法ユニット。48% ぐらいですね。で、物理アタッカーは 36% という感じなので、まあ、魔法ユニットに関しては、まあ、半々の確率でかかるかなという感じなんですが、魔法耐性のないキャラでしたら、もうほぼワンパンできるぐらいの火力出てますね。っていうか、大体ワンパンできます。はい、次、エンシェントヒールの回復量を見ていきましょう。ちなみに、ルシアには治癒力アップの新名跡がついております。どうぞ。おー、全回復しますね。スノーは6000ぐらい。自分に関しては9000も回復しますんで、もう全回復しますね。めちゃくちゃ強いんじゃないですかね。ちょっと演出も見ておきましょう。はい。いや、いい感じですね、これ。やっぱりね、ギルドバトル1戦目、HP 消耗してても2戦目全回復から入れそうですね。
最後にですね、物理アタッカーからの火ダメがどれぐらい抑えれるのかっていうのをね、このバフを使って試していきたいと思います。じゃあ、旗セラからのトリプル X ですね。これ、ちょっと打ってみましょうか。これ、めちゃめちゃ強いですからね。はい。ダメージが乗ってない。は?ちょっと打ちますか。ノーダメージ。やばすぎるでしょ、これ。まあ、さすがにね、ギルドバトルなんであれば、まあ、もうちょっとダメージは通してくると思うんですけども、まあ、現状ね、これ7500、まではね、ダメージ、ノーダメージになりますんでね。やばいです。はい、では最後にギルドバトルでの動きを見ていきましょう。こちらはハロウィンのルシア、ササヤキ、マジンフィーナ。お相手はベリス、ペレーネ、セベロですね。魔法ユニットが2体いておりますんで、トードが発動したら、もういけるかなという感じですね。見ていきましょう。さあやっていきましょう。今回はね、ちょっと演出オフにしております。っていうのもね、もう一戦この後やろうと思っておりますんでね、もう時間がめちゃめちゃ長くなってしまいますんで、ご了承ください。今回ですね、相手、魔法2の、まあ、最新キャラペレーネが入っておるんですけども、まあ、ペレーネの攻撃をどれだけ抑えれるかっていうところですね。で、あと魔法ユニットからの、被弾を限りなく抑えれたら、まあ、勝てるかなという感じですね。まあ、こっちはね、ささやきがね、まあ、ヘイト取ってくれておりますんで、まあ、そこそこは耐えてくれるかなという感じですね。さあ接敵していきますね。さあセベロリレイズを唱えていき、ペレーネは殴ってきますね。まあ、ただそんなにダメージは取ってこないですね。はい、ここでハイエンドアクセルで倒していきます。先手取っていきますね。やはりね、ペレーネはガッツもリレイズもないのでね、倒しきったら勝ちという感じですね。いい感じですよ。さあここで、さあここでカエルになっていきますね。ガッツからのカエルですね。で、倒してからのリレイズからのカエルですね。これ余裕ですね。セベロはこれで落ちましたね。さああとベリス一人という感じですね。こうなると勝ち確定ですね。カエルですね。強すぎないですかこれ。はい、で本命がこちらですね。期間限定のコスト240つめつめのね、氷パーティーですね。イリーザ、ナーシア、アライア。これね、まあ期間限定で使う方結構多いんじゃないかなっていうパーティーですね。物理3人いておりますんで、ハロウィンのルシア無双できるんじゃないかなと思います。やっていきましょう。さあハロウィンのルシアが活かせるド本命の試合ですね。相手ね、射撃2人いておりますんで、ささやきとかマジンフィーナ、このあたりがね、簡単に落とされてしまうと後々ちょっとまずいかなという感じなんですが、その辺をうまくねやっていけるんでしょうか。相手ね、今回何試合いておりますんで、ヘイトの位置がね少し違うので、こっちのムーブが少し崩されてますね。で、後ろ2人射撃ね、配置しておりますので、なかなかねそっちの方に攻撃向いてくれないので、倒すのは非常に難しいかなと思いますね。まあこっちのムーブもね、ささやきがちょっと前に出ておりますんで悪くはないですね。さあこれでね、相手の射撃がねどんどん打ってきますけども、ささやきがちょっと厳しいですね。さあここで追撃を入れてガッツまで剥がしていきますね。いい感じですね。さあこれささやきがナーシアを倒していきます。2対1ですね。ただここでささやきは落ちていきますよね。でバリアも剥がされて、ケアルラはミスですね。さあここでアライアがマジンフィナを落としていって、リレーズからの復活、そして凍傷を受けてますね。魔法ユニットですので、まあまだ大丈夫かなという感じですね。さあまだ2対1わからないですね。さあここでマジンフィーナ落とされて2対1、そしてまだ倒せないからの追撃、3000ダメージ倒していきますね。さあ1対1になります。当てたもん勝ちになりますね。さあここでまだ、耐えてますね。魔法ユニットなのにもかかわらず全然物理の攻撃を耐えております。そしてここでイリーザを倒して勝ちということですね。戦場に残っているのはハロウィンのルシア。コスト70でこれは反則。